長距離フライトが劇的に快適になる神アイテム6点。フライトフラップ、これすごいんですよ。膨らます式のフットレストがこちらになります。2つ使ってこうやって寝てもいいしね。これがいいんですよ。スタート。こんにちは、YKK です。今回の動画では私の旅人生を変えてくれた超快適機内グッズを紹介したいと思います。初めましての方もいると思いますが、今イギリスのロンドンに住んでいる YKK と言います。趣味は旅行で月に2カ国ぐらい海外旅行をしているんですが、個人的にエコノミー席で3時間以上座っていると体の節々が痛くなってくるっていう悩みを抱えていて、どうやったら長時間のフライトを快適にできるかなって今までいろんなグッズを試してきたんですね。で、私がもういろいろ使ってみた結果、この神7、神6だ、今回紹介する6つのグッズ神6にたどり着きました。もう本当にこのグッズがあれば、12時間フライト、13時間フライトも快適度が全然変わってきます。特にもう7月ですし、夏の旅行に向けていろいろ計画立ててる方いると思うんですが、もし日本からアメリカ、日本からヨーロッパに旅行に行くときはもう10時間、12時間フライトってなってきますから、ぜひ今日の動画を参考にしてもらえればなと思います。特に私いつも思うのが、機内をいかに快適に過ごせるかが旅行1日目のスタートダッシュにすごく大きく影響すると思うんですよね。機内グッズが揃ってない時は機内でなかなかリラックス休息できずに旅行先1日目を無駄にしてしまうっていうことよくあったんですよ。機内をいかに快適に過ごすかっていうのはもう旅行の1日目に直で影響してくるんで、機内の快適さを追求することはとても大事です。今日動画で紹介する商品は基本的に日本からオンラインや Amazon で購入することができるので、気になる商品があったらぜひ概要欄チェックしてみてください。それでは、機内グッズ、後ろに並べてるんですけど、紹介する前に私のいつもの機内着に着替えたいと思います。はい、着替えました。これが私のいつもの機内着です。ユニクロのドライスウェット上下ですね。上も下もセットなんですけど、いつもね上下黒で合わせるんですが、白の方がちょっと商品とか紹介するときに黒いの着てると商品が目立たないんで、今日は動画の都合上白を着てますが、普段は上下黒ですね。これユニクロのドライスウェットパーカーってやつなんですけど、日常使いしてるんですが、ふわふわのマシュマロみたいな生地なんですね。これね気持ちいいのよ。下パンツはちょっとここにポケットがジップ付きのポケットがついてるんで、貴重品とか入れてもこぼれないし、深めのポケットなんでパスポートとかも入れれるし快適。やっぱり機内っていうのは快適さをいかに追求できるかっていうところなので、そういった時にねユニクロ様は本当に助けられてます。はい、なので、機内での洋服は基本的にこうです。で、さらに私はいつもリュックに、ユニクロのウルトラライトダウンを忍ばせています。やっぱり外資系のフライトって機内かなり空調が効いてて寒い場合があるので、これが1個カバンにあるだけで寒いなっていう時に助けられます。このちっちゃい袋に収まるので場所も取らないから入れておくと重宝します。必ず機内寒くなるんですよ。ブランケット1枚で寒い。だからこのウルトラライトダウンこんだけコンパクトになるので忍ばせておくと本当にね、こんなに薄手なのにあったかいっていうので、もうこれが私の機内スタイルですね。はい、もう超あったかい。すごいよねユニクロって本当に。ヨーロッパとかアメリカでもユニクロって人気で、大体どの都市にもユニクロはあります。大体どこでもユニクロあるんでね、旅先で足りないなって思ったら買い足すこともできるんで、かなり助けられてるんですけど、夏はこれ1個でいいんだけど、冬特に冷えやすい時はこれを2つリュックに入れたりしてます。あとはちょっと黒いんでわかんないんですが、着圧靴下、フライトソックスですね。これ空港の薬局などで売ってたりするんですけど、着圧程よい締め付け感のある靴下です。私もこれ空港の薬局で買ったんですけど、
日本の Amazon とかでも買うことができて、有名なブランドだとドクターショールとかが出してたりします。でこれもねエコノミーでずっと座ってると足がむくんでパンパンになってくるんです。で足がむくむと疲れやすいですよね。フライトソックスを履くと機内降りた時の足の軽さが全然違ってきます。私今回ロンドンからニューヨークに飛ぶ時に初めてこのフライトソックスを試してみたんですけど、びっくりした。超快適。ロンドンニューヨークで7時間ぐらいなんですけど、フライトがいつもフライト後って足パンパンにむくんですごい体がだるく感じるんですけど、このフライトソックス履いてたからか足がすごく軽かったんですよ。ということでちょっと服装紹介が長くなってしまったんですけども、機内でいかに快適に過ごすかを追求した結果、私の完成形がこちらになりました。それでは早速紹介していきましょうか。長距離フライトが劇的に快適になる神アイテム6点。まず1つ目、ネックピロー。やっぱり飛行機といえばネックピローですよね。でネックピローも私今までたくさん試してきたんですよ。でこれにたどり着きました。これたまたま空港で売っててパッと買ったものなんですけど、特に考えもせず40ポンドぐらいしたんですけど、ちょっと高いなとか思いながらもう仕方なく買ったやつだったんですが、それが神アイテムでした。何の変哲もないネックピローなんですが、カチャッと止めてね、これ何がいいかってスポンジでできてるネックピローなんです。だから首がしっかりと固定されるんですね。ネックピローの役割って機内で座ってる時に首を固定してくれることを目的にネックピローってつけるじゃないですか。このスポンジ型のネックピローの固定感、安定感がすごくいい。全然首倒れない。前も横も全然倒れないです。で、なんで私こんなに感激したかっていうと、以前まで使ってたネックピローがこのよくあるビーズ型のネックピローを使ってたんですよ。もしもししてて柔らかくて気持ちいいんで気に入ってたんですけど、このビーズ型のネックピロー難点が柔らかいがゆえに首が固定されないんですよね。椅子に座ってて首が安定しない。高さが足りないのと硬さが足りないので、そうするとね首が痛くなっちゃうんですよね、寝違える感じで。なのでこのスポンジ型がいいという結論に至りました。これも日本の Amazon から購入できそうなんでリンク概要欄に貼っておきます。はい、このネックピローです。カボーっていうブランドの、エボリューションクールというネックピローでした。確かにここ穴が開いてて通気性がいいんでクールっていう名前がついています。神アイテム2つ目はこちら、フライトフラップ。これすごいんですよ。私ねこれ一番紹介したかったかもしれないというぐらい、これ何の変哲もないペラペラの紙なんですけど、これがね一番最近出会った中で発明って思ったかもしれないね。これは何かというと、自由自在に変形できるスマホスタンドです。これどうやって使うかっていうと、例えばねまっすぐある板をこうやって折り曲げればスマホ台になります。こんな感じでテーブル出してテーブルに置いて、こんな感じでスマホ台としてスマホスタンドとして使うこともできるし、離陸時とかにテーブルを元に戻さなきゃいけない時は、なんとテーブルの収納した隙間にこの薄い紙がちゃんと挟まるので、テーブルを収納した状態でもスマホスタンドとして使うことができます。でさらにこれ機内でスマホずっとこうやって下で見てると結構首が疲れてくるんですよ。そんな時にこれを前の座席にフックすることもできて、そうすると目の高さでスマホで動画を見ることができるので首が疲れないという使い方もあるんです。でこれ前の椅子の人の邪魔になるんじゃないかって思うかもしれないんですけど、前の座席には枕があって、枕の内側に差し込むので
直接前の座席の人の迷惑になりません。実際私試してみましたが全然迷惑になりませんでした。むしろ気づかれていませんでした。変形自由自在のただのフラップなんですけど、これがあると機内でスマホで Netflix とか Amazon とか YouTube とか見る際にめちゃめちゃ役に立ちます。私はもう飛行機乗る前に Amazon とか YouTube でたくさんダウンロードして機内で動画を見るタイプなんですね。座席にスクリーンがある場合はそれで映画見れるんだけど、あんまり自分好みの映画がない時があるじゃないですか。その時のために好きなドラマとかアニメをダウンロードしておくんですけど、だからスマホをねちゃんと見たい高さで設置できたりできるっていうこのフラップ見てめっちゃ助かってます。スマホスタンドって通常こういうのがあったりすると思うんですけど、これって折りたためてもこんな感じなんですよね。だからこれただの薄い紙なんでバッグにスッと入れておくだけだから場所も取らないし、これ1個あるとかなりスマホでの動画閲覧が快適になります。これめっちゃおすすめ。このフライトフラップ、日本の Amazon では類似品として iFlex っていうのがありました。アメリカから取り寄せられない場合はそちらを試してみると良いかもしれません。神アイテム3つ目はこちらです。このでかいクッション、これ何かというとフットレストです。膨らます式のフットレストがこちらになります。箱はこんな感じなんですけど、私飛行機エコノミー乗る時って足をこうやって上げて座りたいタイプなんですよ。やっぱ足ずっと下げてると疲れるのでこうやって足を上げたりしたいんですけど、エコノミー席って座席が小さいから足上げようと思ってもなかなかこう上げれなかったりするじゃないですか。た時にこのフットレストがめちゃめちゃ便利です。2つのピースになっていて、私はどっちも膨らませることはあんまりないんですが、マジックテープでこう2つが1つにくっつくようになるんですけど、私は3時間ぐらいのフライトだったらこのちっちゃい方だけを使ってこれをフットレストにして使っています。こんな感じですると膝の高さがちょっと上がるぐらいですけど、この本当10、15センチぐらいの高さなんですけど、これがあるだけで全然ね足の疲れが変わってきます。でさらに7時間とか8時間とかのさらなる長い長距離フライトになったらこっちの大きい方を膨らませます。で大きい方を膨らませてフットレストにすると足がねもうほぼ抱えられるぐらいの高さになります。足の高さが心臓ぐらいまで上がってくると足のむくみも改善されるし、かなりね快適になります。これで寝たりすると本当に寝やすいんですよ。こんな感じで寝れるんですけど、本当にねフットレストがあるだけで足がすごく快適になるんです。機内で寝たくていろいろこうポジション模索して最終的に前のテーブルにこううつ伏せで寝ようと試みたことはあると思うんですけど、なかなかこううつ伏せでね寝れないんですよね。こう幅が狭くて。そんな時に私思ったのがこのちっちゃいクッションをこうやって使うとうつ伏せできるんですよね。だからこの2つのピースどう使うかはあなた次第ですけど、応用はたくさん効くなと思ってすごく重宝してます。これ2つ使ってこうやって寝てもいいしね。今度ケニア行く時に14時間ぐらい飛行機に乗るので、これはねこの2つをうまく駆使して快適にエコノミーで寝てやるぞと思っております。この商品は私はアメリカの YouTuber の方が紹介していてめっちゃいいやんと思って欲しいと思って検索したらアメリカの Amazon で注文することができたのでアメリカの Amazon で注文しました。日本からも多分取り寄せできると思うので気になる方は見てみてください。このアイテムちゃんと考えられてるなって思ったのが、こう膨らまし口がちゃんと工夫されていて空気抜くときはふーって一気に抜けるんですけど、膨らませるときはここ膨らまし口が2段階になっていて、黒いキャップを閉めると空気が逆流しないような膨らまし口になっています。しかもここ口が結構広いのでそんなに肺活量を使わずに膨らますことができます。はい、こんな感じね。
なので結構大きいけど膨らますのも割と簡単にできるようにちゃんと考えられて設計されているので、そこもいいなと思う点です。ちなみにこのフライパルはダストケースもついています。クッションをね直接飛行機の機内の床に置くのがやっぱり汚いなって思うので、床につく面にこのダストカバーをかけて、このようにダストカバーをかけて、このカバーを下に床に置くと、汚れなくて済むよっていう、こういうカバーもちゃんとついておりました。これで足置きが完成しました。フライパンで足置きが入ってきます。これかなりいい感じ。神アイテム4つ目、アイマスクです。アイマスクかよって思った方、これもね私がいろいろ使ってみてたどり着いた究極のアイマスクです。内側に秘密があります。そう、空洞がね、長い空洞が一つできています。これがいいんですよ。かつ素材が結構シルキーで柔らかいので長時間つけていても疲れません。昔試してたのはこの目の形の穴がこう2つね開いてるパターンのやつがあったんです。要はここにブリッジがある、穴がポコポコって2つあって真ん中にブリッジがあるパターンを使ったことがあるんですけど、そうすると人の顔って目の離れ具合人によって顔違うので、私の場合真ん中のこのブリッジがちょうど目頭のまつげにこう触れるので、アイマスクしながら瞬きした時にこう、まつげがね、特に私まつエクつけてるので触れてちょっと不快だったんですよ。でその時にたどり着いたのがこちらのアイマスクなんですけど、真ん中にブリッジがなくただ長い空洞が一つあるだけなので、どんな顔の大きさの人、どんな目の離れ具合の人にも対応できるという紙マスクでございます。これをつけて、これは何の変哲もない耳栓なんですけど、耳栓をつけて寝ると Amazon でたくさん出てくると思います。スリーピングマスクで穴が開いてるやつたくさんあると思うんですけど、ぜひここねブリッジがないものを選んでみてください。さあ、フットレスト用意したネックピローもある、アイマスクもつけた、耳栓も装着した、じゃああとは寝るだけだっていう時に、私なかなかね寝れないんですよ。機内でなんかいろいろ考え事をしちゃったりとか結構寝れないんで、私は結局いつもこの子に助けられてます。 CBD オイルですね。これもう昔から使ってるアイテムです。ネイチャー感の CBD、 私はこれ 40% の濃度を使っています。もうほとんどないんだけど、ほぼ空っぽ、もうちょっとだけ残ってるかなっていうぐらいなんですけど、これはもう絶対機内バッグに入れています。 40% の CBD オイル。もう寝れないなっていう時に、 CBD っていうのは大麻から抽出されたエキスでリラックス効果があるハーブのようなオイルになってます。もうほとんど空っぽですね。でこれを舌の上に数滴垂らします。2滴ぐらい垂らした後、舌の上で30秒ぐらいかな転がします。で舌の上で転がした後にゴクンと飲み込むと、しばらくするとスーッとね体がリラックスして、機内で気が張ってしまう状況でもこうスーッとリラックスして眠りにつくことができるんで、私は普段からも使ってるし機内でも助けられてます。ネイチャー感の CBD オイル。これで私の機内快適グッズが出揃いました。最後はこの機内快適グッズを収納しているバックパックです。最近の私の旅行の相棒なんですが、北欧のサステナブルブランドガストンルーガというところからスプラッシュ16という種類のリュックです。これすごいミニマルなデザインで可愛いでしょ。これね優秀なんですよ。ちょっとじゃあこれに入れてみましょうか。金具がねこう引っ掛けるタイプになってるので簡単に開けることができます。もう入れる順番もすでに決まってるんですよね。こんな感じ。
全然入るね、まだね。はい、全然入るね。で、このダストケース入れます。ネックピローもこの小さいケースに入ります。はい、入れます。まだまだ全然入りそう。で、こちらアイマスクは内側にポケットがいっぱいあるんで、ポケットの方に入れていきます。フラップ、もうこれ薄いからスッと入れるだけ、もう全然幅取らない紙で、動画では紹介しなかったけど、歯ブラシは絶対持っといた方がいいです。チャック付きの小さなポケットがあるので、こっちにもたくさん物が入ります。で、ウルトラライトダウンね、はい、入れました。あと CBD オイル、それからエアポッドです。イヤホンですね。で、横にボタンがついてるんで、横ボタン閉めればマチが狭くなってだいぶコンパクトになります。かなり大容量だね。ボタンとかじゃなくミニマルなデザインなんで、本当にいろんな服装に似合うし、本当に可愛い。こんな感じ。リュック、なんかちょっとランドセルみたいな感じだよね。見て、あんなに物入れたのにこんなにコンパクトってすごくない？だから私、飛行機に乗るときはこのバックパック1個で、この中にさっき紹介した紙6がこの中にちゃんと収まっています。で、これ全部ね、サステナブルなビーガンレザーでできてて、全部こう防水素材でできてるんですよ。だから天気が予想しにくい旅行先でいきなり雨降っても大丈夫で、全部防水のいいところって、例えば旅行でリュックが汚れた時なんかに帰ってきてから水でパーって洗えるところがいいなと思って気に入って使ってます。私の相棒ちゃん、これも日本から買えます。はい、紹介した。暑くなってきた。以上、私が月2回海外旅行する中でたどり着いた究極の機内快適グッズでした。ぜひ周りで海外旅行を控えている方とかいたら、この動画をシェアしてあげてください。他にもこんなおすすめグッズあるよといったものはコメントでぜひ教えてください。みんなで快適な長距離フライトを模索していきましょう。それではぜひ他の動画もお楽しみください。また次の動画でお会いしましょう。